16分とか。あら、ついたってこと残念。もう乗せすぎじゃない？なかなかやっぱね。大事なとこ取ってないけどね。まだ溶けてない。いいよ。国際エンジン。ドロドロドロ。何のエンジン？何のエンジン？
んだったら俺んとか。